人間の底力を舐めすぎたようだな。お前が食い物にしてきた人間にお前は倒されるんだよ。小僧めが勝ち誇るのはまだ早いぞ。本当の戦いはこれからだ。まだやる気か。大丈夫かな。バカ者、死ぬ気か。姫よ、そやつらの命を助けてほしくば再び我のもとに戻ってくるのだ。そなたは我のもの。こんなやつの言うこと間違っても聞くんじゃねえぞ。このままでは皆殺し。世はどうすればよいのじゃ。力が欲しいか。なんじゃこの胸の中で燃え上がる黒き炎は。力が欲しいなら我を求めよ。またじゃ。意識が薄れて。答えよ。力が欲しいか。欲しい。皆を力を。静かに眠らせてくれぬ。我が戦いを忘却の彼方に捨て去ろうとも、我は孤独なる。我の目覚めは終焉を意味する。
とうとう目覚めおったか、魔王ゼノン。魔王ゼノン。貴様のおかげで思い出した。我が何者なのか。そうか、前世の記憶が戻ったか。ならば我のことも覚えていいよ。貴様との戦いに敗れて以来、一日とて復讐を忘れたことはない。しかし貴様の魔力は強大すぎた。まともに再戦を挑んでも勝ち目はない。そんな時貴様が戦いを捨てるためこの地に転生したことを知ったのだ。我は転生して間もない貴様をさらい、屋敷に閉じ込め娘として育てた。貴様を一生飼い殺しにしてやるためや。それこそが我が復讐。貴様が我を父と慕う姿を鑑賞するのは我の優越感を十分に満たしてくれたぞ。それがどうかしたのか。なんだと。貴様のくだらぬ復讐心など興味はない。名もなき愚者よ。語り終えたのなら死ぬがよい。どこまでも我を見下すか。かくなる上は貴様を滅ぼし復讐を完結させるのみ。死ねえ魔王ゼノン。我は孤独なる者、すべては敵。敵だ。終わったのか。まだ終わってはおらぬ。貴様も敵だ。我は孤独なる者、すべては敵だ。魔王ゼノンの記憶と混同しているのか。俺を殺すなら好きにするがいい。だが他の奴らには手を出すな。なぜ抵抗せぬ。俺はお前を守ると約束した。だからお前と戦う気はない。たわごと。ならば死ぬがいい。どうしちゃったんですか姫様。僕らは敵なんかじゃないですよ。我は孤独なる者、貴様も敵だ。姫様は一人ぼっちなんかじゃないです。僕を家来にしてくれたじゃないですか。家来など信用できるものか。家来は皆我を裏切って死んでいった。私たちのこと忘れちゃったの。私が作ったおにぎり美味しかったって言ってくれたじゃん。私たち友達でしょ。我に友などおらぬ。
いるのは敵のみ。まさか幼馴染の僕まで敵だと。子供の頃はずっと一緒だったのに。そうやって近づいてくる者たちに我はことごとく裏切られてきたのだ。ロザリー殿は自分を殺害しようとした兄者の命までも救おうとしてくださった。あの優しさはどこへ行ったでござるか。それはまだ記憶を失っていた時のこと。我なら殺していた。私には関係ないけど。たかが前世の記憶に振り回されるなんて情けないったらありゃしないわね。貴様などに何がわかる。私には関係ない。この孤独は誰にも理解できない。お前は一人なんかじゃない。お前を思ってくれる仲間がいるじゃねえか。黙れ。貴様らみんな敵だ。なぜ避けぬ。お前を守るって約束しただろう。もう一度言う。お前は一人なんかじゃない。お主は敵じゃ。世は誰も信用などせぬ。もう何も言うな。俺を信用しろ。ねえねえ、ところで姫様、このお城はどうするつもりなんです？やっぱり姫様がお住まいになられるので。こんな城はいらぬ。欲しければお主が住めばよかろう。あー、はい、マジで僕にハーレム作っちゃいますよ。好きにすればいいんじゃねえか。じゃ、俺たちは帰るぞ。ゲッラッキー。城を手に入れたついでに魔王も名乗るか。一応偽ゼノンを倒すの手伝ったんだし、魔王を名乗っても OK だよね。ね、魔王ティンク。うん、いい響きだぜ。お、あれだ、あれが魔王ゼノンだぜ。俺様の役目はここまでだ。あとは好きにやってくれよな。じゃ、よろしく哀愁。お、魔王ティンクに憧れてもうこんなにも女子が集まってきたのか。やっぱ魔王ってすっげえ。ハーレム万歳。な、何してんの君たち。君たち昼間から激しすぎるよ。いやわー。